お世話になります、ひとりでございます。鎧の孤島のダクマを使った検証をやっていて、こんなコメントや DM が多数来ました。それはダクマを2体以上連れてストーリーを進めるということです。ただ正直に言うと、これは今までの検証結果を踏まえると答えがある程度分かってしまうんですよね。でそんなことを考えながら梅茶漬けを食べていたら、ふと景色を眺めるスポットは全部で4つだから、ダクマを4体連れて行き、それぞれの場所で1回ずつ見たらどうなるんだろうと、この考えが一瞬で脳を駆け巡りました。やがてこの考えが脳裏にこびりつき眠れなくなりました。最近眠れない方はこれが原因の方も一定数いると思いますので、今回はダクマを4体連れて1箇所につき1体ずつ景色を見させたらどうなるのか検証していきたいと思います。はい、じゃあまずとりあえずは景色を見させるところまで来ました。で手持ちを見ていただくとどうなってるかというと、ダクマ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 ウーラオスウーラオスっていう感じにしました。ウーラオスも連れて行ったらどうなるんですかっていう話も聞きましたんで、それもついでにね検証していくっていう感じですかね。でとりあえずまずはとにかく要望が非常に多かったんで、このダクマが2体以上いる状態で普通に進めたらどうなるのか、つまり一番先頭にいるこいつだけを連れ歩いて眺めさせてやっていくってことですね。つまり普通の場合はどうなるのか、まあ普通じゃないけど一応これ検証していきたいと思います。まずはまあこれは答えがある程度想像つきますので、確認程度な感じでねやっていきましょう。まあ地味に時間かかりますけどね、これ。はい、じゃあとりあえず手持ちの先頭にいたダクマだけにね眺めさせて、それで、マスタードに話しかけていきたいと思います。もう仲良くなったんでね、どう言うかな。おいおいよ、スリーチのダクマの今の関係は、あ、これでじゃあ選択形式になりますから、違うやつ選んでみますか。これでこいつが見た設定になってると思いますから、違うやつを選んでみましょう。こいつでいいかな。はい、どうなの、かもなく不可もなくって、あ、それぞれで判定があるのね。なるほどね、なるほどなるほど。はい、じゃあこれでじゃあ、あ、やっぱここでは一応関係あるってことなんですね。なるほどね。え、こいつはどうなってんの、じゃあ。こいつは見せてないと思いますから。あ、かもなく不可もなくって感じだね。そうなんだ。そういう感じなんだね。はい、じゃあこれで、一番、夏気度上げたやつを見せていきましょうか、じゃあ。あ、これでようやく進むってことだね。いや、これ全然予測できてなかった、自分としては。普通に何でもいいかと思ってましたね。だって一応ダクマ抜きで進めて、もう一回ダクマ投入すれば普通にできますからね。だからとにかく、あんまり関係ないのかと思ったら、双剣の塔に挑んじゃいなよ。じゃあとりあえず塔行ってみましょうか、塔も。はい、じゃあここで塔に着きましたと。はい、眺めていきますよと。で一応今手持ちにウーラオスいますけど、この状況で行ってみましょうか。はい、じゃあ行きましょう。はい、なんて言われる、師匠から聞いております、こちら水の塔、ダクマ専用の修行場ですので、手持ちをダクマ1匹にして挑戦してください。あ、そう言われんのね。じゃあ一応ダクマだけにしてみましょうか。1匹とは言われてますけど、手持ちダクマ4体でちょっと行ったらどうなんですけどね。はい、話しかけてみましょう。はい、これはこちら水の塔。あー、やっぱ一匹にしてくださいって言われるだけなんですね。まあそれはそうですね。で先ほどの景色を見させたダクマはこの一番上のやつですから、こいつでもちろん一匹にすれば当然いけるわけですよ。ストーリー通り進んでるだけですから、ですから違うやつをね、先頭にして一匹だけでやったらどうなるか一応見ときましょう。全部移動してこの一番最後尾のやつだけですね、こいつだけで行きたいと思います。はい、じゃあこの景色を見させてないダクマで行ったらどうなるか見ていきましょう。はい、行きますよ。ここは水の塔、ダクマに水の極意を教え込む修行の場。あ、普通に進めるってことですね。はい、もう押しときますと、はい、挑むでよろしいです。あ、やっぱいけるんですね、ちゃんと。やっぱいけるんだ。だからこの塔の段階では夏気度はなぜか関係なくなるっていう、どのダクマでも良くなるっていうことですね。はい、じゃあまたリセットしましてやっていきましょう。で、今の手持ちはどうなってるかと言いますと、はい、先ほどと同じくダクマ4体にウーラオス2体。そういえばウーラオスいても何にも変化はなかったですね。まあ当然っちゃ当然ですけど。じゃあここからは一番のテーマであったダクマを4体連れて1箇所につき1体ずつ見せるっていう感じでやっていきたいと思います。で、今回たまたまですけど、なんかダクマの HP が32、33、34、35という感じで、たまたまですよこれ。順番になってたんですよね。まるで神様が一人。お前はあのダクマのストーリーのあの景色眺めさせるやつで、あれ景色見させるポイント4箇所あるから、ダクマ4体連れて
それぞれ一箇所につき一体ずつ見せたらマスタードはどうやって言うのか検証してお前の視聴者さんに見せてあげなさいと言ってるみたいにも思えます。とりあえずダクマ32、33、34、35みたいな感じで若い順番でね一体ずつ連れ歩いて景色見させていきたいと思います。管理番号32番、一歩前へということでやっていきましょう。はい、じゃあ行きますよ。はい、着きましたんで、まず1体目のダクマ見せていきましょう。はい、ダクマと一緒に見てみないですか。はい、だよ、もちろん。はい、見させていく。こいつ32番ですからね、管理番号。はい、OK、完了ですね、これで。じゃあ次、管理番号33番、一歩前へ。こいつ先頭にしてね、やっていきたいと思います。はい、ということで管理番号33番のダクマに見させていきたいと思います。そもそも見させられるかっていうことも問題ですからね、やっていきましょう。はい、これで素敵な景色が見られるっすよ。あ、普通に行けんの？あ、行けんだ行けんだ。これは見させることはできると、とりあえず。はい、これで OK ですと。はい、じゃあ次は管理番号34番、一歩前へ。こいつで行きましょう。はい、じゃあ34番さんに見せていきますよ。行きましょう。はい、見させていきますと。あれ？中が少し深まった気がする？っていうことはさっき気づかなかったけど、やっぱり夏気度1段階しか上がってないっぽい感じっすね。じゃあこれもしかして2回以上見させられるって感じかな？とりあえずタイトル通り検証していきましょう。じゃあ次は管理番号35番、一歩前へ。これで行きましょう。あ、でもちゃんとこのマップ自体はしっかり消えてますね。1個しか残ってないですね。だから2回やることはできないっぽい感じですけどね。だからどうなるかやっぱ気になりますね。はい、じゃあラスト35番でいきましょう。はい、見せていきますよ。もうこれ見えないけどね、はっきり言って。霧じゃんだって。おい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 、何見てんだよ。やっぱ中が少し深まった気がするっていう感じで、多分表示違いますよねこれ。いけないかな、もしかして。まあとりあえず今32番、33番、34番、35番、ちゃんと一通り見せました。これで戻っていきましょうか。はい、じゃあ一体ずつ一箇所ずつ見せた状態で話しかけるとどうなるか気になりますのこれ。およよ、31のダクマの今の関係は？ちょっと待って待って、いけんのかこれ。じゃあ一応、この2番目のやつにしましょうか。こいつ、まあどれも一緒ですけどね、見せた回数は。はい、これで見せていくと、だんだん打ち解けきたんじゃない？あー、無理なんだこれ。安らぎの鈴を持たせれば仲良し小吉がもっと急接近かも。いや、地味にこれ私初めて見たわ、このセリフ。多分皆さん見たことあると思いますけど、私はちょっとこの中途半端なとこでやったことなかったんで。マジか、仲良しちゃんになれたらダクマの修行始めるからね。やっぱ無理なんすね。いや、だからちゃんとここの場面では夏気度としてちゃんとカウントされてるから、一回見せるだけじゃダメなんだ。そういうことなんだ。じゃあ一応他のも見てみます。念のため、このじゃあ一番最後のやつ見せていきましょう。あ、やっぱ一緒か、表示が。もしね、たまたまストーリーでたまたまダクマ4体連れて行っちゃった場合は、イベントこなしたところで次のイベントには進めないってことですね。安らぎの鈴とかが必ず必要だってことなんですね。なるほどね。じゃあこれ間違えてダクマ4体連れて行っちゃったら、初見でストーリー進めてたらほぼ終わりだよね。愛知県状態でしょそれも、本当に。まあ、この先についてはどっちにしろ夏気度上げてマスタードに見せて塔に進んでいくだけであって、別に4体見せても多分先ほど検証した普通の場合と比べて全く変わらない状態だと思いますので、ここで検証は終わりですね。ということで検証結果、ダクマを4体連れて1箇所につき1体ずつ景色を見させたら、それぞれ少しずつ夏気度を上がるが、マスタードに見せてもストーリーを進めることはできないでした。一応鎧のこと配信から結構経っていますから、私は情報として安らぎの鈴やキャンプとかで夏気度を上げれば別に景色を見させなくても先に進めるみたいなことは聞いていたんですけど、今回の検証でその景色を見させることによって4段階中の1段階分夏気度が上げられるみたいなことが多分分かったかと思います。ですから逆にこの検証結果からどんな方法で夏気度を上げても大丈夫そうだってことはなんか伺えますよね。ですので、もし周りの友達とかで鎧のことを初見でやっていて、無意識のうちにダクマを4体とか5体とか6体とか連れて景色見させようとしてる人がいたら、こう言ってやってください。このイカレ野郎め。